エゴマ油にはオメガ3脂肪酸の一つであるアルファリノレン酸という良質な不飽和脂肪酸が豊富に含まれています。これには様々な美容健康効果が期待できることで知られ、近年非常に注目を浴びていますよね。でもせっかくエゴマ油を日常に取り入れるなら、より効果が期待できる取り方をしたいですよね。本動画ではエゴマ油の美容健康効果5選とおすすめの食べ方、摂取量の目安、注意点などについてご紹介します。エゴマ油の美容健康効果5選。1. ダイエット効果。エゴマ油に含まれるアルファリノレン酸は、体内に入ると脂肪を分解する酵素であるリパーゼを活性化してくれる働きがあると言われています。これには一緒に摂取された他の脂肪分も同時に分解してくれるため、脂肪燃焼効果が期待できます。またアルファリノレン酸などのオメガ3脂肪酸が胃や腸に達すると、体温が上がって代謝が活発になるので脂肪を燃えやすくしてくれます。さらにアルファリノレン酸を摂取すると満腹感を感じやすくなるので、腹持ちが良くなるために、間食や食べ過ぎ防止にもつながるのです。 2. 生活習慣病の予防に役立つ。高血圧や動脈硬化、脳梗塞、心筋梗塞、肥満や糖尿病などといった生活習慣病は、不規則な生活習慣やストレスなどによって引き起こされます。特にドロドロな血液が原因ともされている生活習慣病が多く、血液がドロドロであると多くの病気のリスクが高まります。そこでアルファリノレン酸の代表的な作用の一つである血流の改善効果により、生活習慣病の予防になることが期待されています。血流が改善し、血液の流れがスムーズになると、血液がサラサラになり血栓ができにくくなります。すると様々な心臓や脳の疾患リスクが軽減されるのです。アルファリノレン酸には他にも中性脂肪を下げる効果や血圧、コレステロールを下げる効果も期待されています。 3. 美肌美容効果。アルファリノレン酸には抗炎症作用やコラーゲンの生成を促進する働きがあるため、美肌効果が期待できると言われています。抗炎症作用は特にニキビの原因となる菌の増殖を防ぎ、ニキビの生成を防止する効果が期待できます。また年齢とともに衰えてしまいがちなコラーゲンの生成を促進することによって、肌の張りを保つのにも役立ちます。ですのでエゴマ油を取ることにより、シミやシワ、くすみなどの肌トラブルを改善してくれる効果が期待できます。4. アトピーや花粉症などのアレルギー緩和。普段の調理やドレッシングとしてよく使われるサラダ油にはオメガ6脂肪酸であるリノール酸が含まれています。このリノール酸はアトピーや花粉症、喘息などのアレルギー症状を悪化させるものとして知られています。一方でオメガ3脂肪酸であるアルファリノレン酸にはこれらのようなアレルギー症状を抑える働きがあると言われています。日常的にオメガ6脂肪酸が含まれるサラダ油などを摂ることが多い人は、エゴマ油を意識して摂取してみるといいでしょう。 5. 認知症予防効果。エゴマ油には認知症を予防する効果があることでも知られています。エゴマ油に含まれるアルファリノレン酸は体内に取り込まれると、青魚などに含まれる DHA、EPA という栄養素に変化します。ということは、エゴマ油は青魚などに含まれる良質な油の成分の役割まで担ってくれるということです。これらの成分は脳の栄養として働く性質があるために、認知症にも効果が期待できると言われています。エゴマ油を摂るおすすめの時間帯と摂取量とは？エゴマ油を摂るおすすめのタイミングは朝食時です。朝食時に卵や納豆、鶏ささみ、
チーズなどの高タンパク質食材と一緒に食べるといいでしょう。摂取量の目安は1日小さじ1杯 4g から 5g 程度です。健康的なエゴマ油ですが、摂りすぎると悪影響を引き起こすことがありますので、摂りすぎは厳禁です。また朝食時が無理なら他の食事の時でも構いませんが、朝起きてすぐや寝る前などの空腹時は油だけで摂るのは避けましょう。エゴマ油の注意点。エゴマ油は熱に弱いため、揚げ物や炒め物などの調理に使うのはやめましょう。エゴマ油は酸化しやすく、それはつまり油の劣化を意味するので、高温での調理には向いていません。サラダ油を避けるために使いたいのであれば、オリーブオイルを使いましょう。しかし熱に弱いというのは、高温での調理時には使えないということです。味噌汁やコーヒーに入れたり、炊きたてご飯や作り終わったパスタなどにかけて食べるなら問題ありません。以上、いかがでしたか？エゴマ油は美容や健康、ダイエットなどにも効果が期待できるとして最近注目を浴びています。1日小さじ1杯程度を他のものと一緒に摂るだけなので、手軽に取り入れられると思います。ぜひエゴマ油を習慣的に取り入れて、健康的な生活を送ってみてくださいね。